ざいます。おはようございます。お目覚めになられましたね。今日も新しい一日が始まりました。もうとっくに始まってましたか？でも大丈夫ですよ。焦らないでいきましょう。今日はあなたの大切なこの時間を少しサポートさせてください。さて、お体の調子はどうですか？体は少し凝ってらっしゃいますかね？では、横になったまま少し体をほぐしていきましょう。まずはゆっくり深呼吸しましょう。鼻から息を吸って、息を吐いて、吸って、吐いて、吸って、吐いて、吸って、吐いて、そのまま続けて、では目をつむったまま目を動かしましょう。左へ、右へ、左へ、右へ。頭も一緒に軽く傾けましょう。左へ、右へ、左へ、右へ。はい。それでは手をグーパーグーパー、呼吸も一緒にグーパーグー
足首から先を上下左右に動かしましょう。つま先を天井に向けた状態から上戻して、左に倒して、右に倒して、上に向けて戻して、左に倒して、右に倒して、はい、よくできました。少し体が温まってきましたか？では起きれそうならここで起きてみましょう。あなたを応援してますよ。でも無理はしなくて大丈夫ですよ。辛い時は休むのが一番大事。まだ眠かったら素直に休んじゃいましょうね。ではこれから少しの間二度寝をしちゃいましょうか。何分にしましょうか。5分では少し短いですよね。では7分だったら私がまた梵天で起こしますからね。その間近くでお布団をさすってますので安心して寝てくださいね。あったかいお布団に包まれて体が沈み込んでいきます。どこまでもどこまでも沈み込む。沈み込む。どこまでもどこまでも沈み
少しすっきりしましたか？私ももう少しで眠りそうになってしまいました。はい、じゃあ起きれそうでしたらここで起きちゃいましょう。あなたを応援してますよ。まだ眠たいですかね？大丈夫ですよ。じゃあもうあと7分寝てみましょうか。では一度寝返りをしてからにしましょう。イヤホン大丈夫ですかね？では左にゴロン、ゆっくり10秒数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、戻ってください。では次は右にゴロン、ゆっくり10秒数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、戻って。イヤホン大丈夫ですか？はい、よくできました。では7分後にまた梵天で起こしますからね。ここでお布団さすってますので安心してくださいね。おやすみなさい。おやすみなさい。
ましたよ。起きましたね。どうですか？少しすっきりしましたか？じゃあそろそろここで体を起こせそうな方は起きてみましょう。あなたを応援していますよ。起きることを決断されたあなたを応援しています。またね。さて、まだ聞いてらっしゃる方、ここからはあなたのペースで大丈夫。ゆっくり休んでくださいね。休むことを決断されたあなたも応援してますよ。あなたが心ゆくまでぐっすりと眠れるように、もう少し